はい、皆さんおはようございます。本日は2023年大阪モーターショーに来ております。そして本日は12月8日の金曜日、ただいま午前9時50分ということでね、会場10分前なんですけどもね、南港インテックスに到着しました。金曜日といえどもね、もう長蛇の列ですよ。さすが4年ぶりの開催ということでね、この日を待ちわびてる人も多かったんじゃないでしょうかね。じゃあ1枚ですね。1枚、はい、はい、ありがとうございます。はい、さあそれではね、無事チェックも終わってね、入りますよ。さあとりあえずね、どこから行こうかいきなり味わいロードか。とりあえずね、ホール2から行きましょうか。2、3、4、5、6、順番に回っていきましょう。そして今回ね、僕は一つ一つのブースをじっくり見るっていうよりもね、この会場の雰囲気をお伝えするっていうことをメインにさせていただきたいなと思ってるんですね。相変わらずのインテックス大きいですね。政治イベントも今日もあるんですね。いや、僕個人的に気になるのはね、この戦国誠一とね、高原圭のねトークライブ、10日の日曜日なんですけどねめっちゃ気になる。さあそれ、ね、会場の方はね、一旦入るともうフリーですね。はい、もう出入り自由ですね、各ホール。ありがとうございます。本日の司会を担当します、テレビ大阪アナウンサーの前田拓也と申します。皆さんどうぞよろしくお願いいたします。さあそれではまずね、私はホール2から入りましょう。続いてはホール3。なんだこれ
めっちゃシンプルなんですけどね、絶対乗りたくない。ついついバイクに来てしまうな。ホール1ですね。味わいロードということでね、結局ここが一番の見どころかもしれへんね。入っただけですっげえやばい匂い、いい匂い。いやー食べたいもいっぱいあるんですけどね、実は僕今ねダイエット中なんですよね。悔しいな、ダイエット中じゃなかったかな。結局ぼっかけ丼にしました。いやめちゃくちゃ美味しそう。今時刻は11時過ぎなんですけどもね、ここもお昼ぐらいにはもういっぱいになるんでしょうね。来るなら早めがいいと思いますね。それではホール6の A 行きましょう。キャンピングカーやね、ここはいいな。やっぱり最新の車よりね、こういうのが好きやわ。電気自動車見てもテンション上がらんけど、あかんな、こういうの見たらテンション上がるね。FD3S でね、実は僕これの前のね、FC3S の人なんですよ。めちゃくちゃ懐かしいな。いいね。ああもう最高。やっぱセブンよセブン。サニー GTR だね。またレンタカーでやってますんで、はい、よろしくお願いします。レンタカーではね、そうなんですよ、ワーナンバーやったから、はい、ありがとうございます。今86番に。
これね、GTR のレンタカーですって。借りようかな。これな。前についてる。誰か乗ってんぞ。さあ、今ね、全館見終わりました。率直な感想としましてはね、僕は6号館6号館が一番良かったな。やっぱり僕もね、古い人間なんでね、最新の近未来の車よりもね、やっぱり僕らの馴染みのある車、そっちの方がやっぱり見ててね、テンション上がるんですよね。でもね、あの最新の車、また未来の車もね、たくさん見ててね、本当良かったですよ。楽しかった。さあ、それではね、会場の方を後にしたいと思います。ちなみにね、今回僕は電車で来てます車かバイクで来るのはね、ちょっと危険かなと思ったんでね、スムーズに来るならやっぱり電車ですよね。はい、そんなわけでね、今回はざっと会場の様子をね、お送りしました。ここのブースのね、詳細についてはね、もっとあの知識の持った人がアップしてるかと思いますんでね。それでは以上をもちまして、今回の動画を終わらせていただきます。ご視聴ありがとうございました。あ、献血してる。あ、それではね、もう献血でもして帰ろうか。せめてこれぐらいの社会貢献もしないとね。